ジャス、長です。今回は後付け実況でメルトダウンのドミネーションを取っていきたいと思います。なぜ後付けかというと、昨日のそうですね、昨日の動画についてのお話が少しありますので、今日はそれを主にやっていこうかなと思います。昨日の動画ですね、いろいろとね、皆さんの方で意見が交わされたところなんですけれども、あの動画はですね、僕がこうオンラインでこう敵になって、これはどういうことなんだろうかなという意見をね、あくまで聞こうと思ってあげた動画だったんですけれども、やはりね、言い回しがちょっと悪いところもあったりだとか、練習がちょっとねふざけてたりだとかっていうのもありましたんでね、動画の方は削除させていただきました。スナイパークランの方々にも結構ね影響があったみたいなのにね、そちらの方々もこの棒立ちのね、その原文そのまま読ませてもらいますけど、この確かにこちらも明らかセットアップと見られる敵に待っていました。そこはクランとしての管理不届きでご迷惑をおかけしました、すいませんということなのでね、そういう風に、まあこっちにもそういう風なクランのね談合なのかセットアップなのか送ってるのかっていう、そういう憶測がありましたけど、そういうことは全くなくて、それがなかったので、双方にもねやっぱりちょっと悪いところがあったということで、動画の方はね、削除させていただきました。そういう理由があって削除させていただきました。そうなんですよね。まあ白黒をねあの動画ではっきりつけるっていうのは不可能ですから、それでよってそういう人たち、野良の方で勝手にね動きを止めてどうのこうのするって人が、まあ、一定数いるってことはあの動画で僕は初めて知ったんですよ。そういうこともね、あったんで、それがちょっとね、ややこしい形で皆さんに伝わってしまったのであれば、あちらからのそうクランの方々はそういうことをするクランではないということを改めて認識してください。談合とか、セットアップでそういうふうなことをやるとか、そういうふうなクランではないとのことなんだよね。そこら辺を皆さんはね、再認識してほしいですね、今回の動画では。そうなんですよね。で、僕があの動画でこう皆さんのコメントをね見て思ったっていうのがね、やっぱりね、そういう風な人がね野良でいるんでしょうね。僕の動画にもいましたけど、ああいうことはね、こう僕ら味方にとっても、相手のスナイパーのクランの方々にとっても迷惑なんでね、あれはね非常に困りますね。棒立ちになって爆弾解除や敵を殺さずとかいったサーチの行為をねちょっと逸脱した感じでのそういうプレイはやはりどちらの方からも優遇されないということですね。皆さんの中でそういう風なことを知らずにねこう良かれと思ってやってしまった方とかねいらっしゃったら、今後は少し気をつけていただけたらいいかなと思います。まあ知らなかったらしょうがないですからね。僕もねモダン3の時に談合とかをね見つけてしまって、談合はいけないですよって言ったら本当に知らなかったっていうことがねあったんで、やっぱ人がね多いゲームなので、まあ、知らずにそれが蔓延してしまうってことはよくあるんでね、まあよく見てもらえば分かりますけど、ピネとかの動画で言うと、あれは確実に知らない側ですよね。知らずに何かこう、みんなでこう打ち合わせして、やったのに、なんでっていう、そのダメな理由分かってないと、やっぱそういう風になっちゃうんでしょうね。ここでやっぱり、まあ、伝えておきたいのは、そういうことはしてはいけない。ということですね。サーチなら、サーチを、ちゃんとね、目的を達成させるということですね。まあ、フルパーティー組んで、例えばふざけて盾とか使ってね、遊んだりするのは別に全く問題はないんですよ。そういうのは問題がないんですけれども、問題だったのは、やはり僕の方にいた味方の人が、サーチとは違う行動をしてしまったということが、昨日の動画の問題点であり、それ以外のことは結局は憶測で過ぎなかったということ、っていうことなんですよね。で、今回の動画はですね、今負けてますよね。負けちゃってるんですよね。いや、僕はね、実況以外にもね、
あ、これいいなって思ったら動画をね、まあたまにストックしてるわけで、それの中の一番新しい動画でね、さあここで結構な押され具合なんですよね。僕らのチームも、僕もボコボコにされてますしね。さあこの状況から一体どう変わっていくのでしょうか。なかなかね4対6っていうのはね絶望的じゃないですか。チームにおいてやっぱり1人減ってりするのはねやっぱりやばいんでね。さあここからどういう風に僕が変わっていくのか。まあただただ負ける動画をね僕がこんな後付けで実況するわけがないんですよ。そもそもですよ、僕は後付けで実況しない人ですからね。こんなこと珍しいんだよ、めったにやりませんよ。後付け実況ってなんか、ああ、いるいるみたいな感じで言っても、なんか違和感あるじゃないですか、ここで。あ、やばいやばい、よっしゃ、取れた、よしよしよ、みたいなこと言っても。いや、僕ね、実際自分がやっててそれ好きじゃないんですよ。こういう、まあまあ、でも、キルストとかも見えませんしね。うん。エルストどこで指定してるかとかね。そういうの分からないですしね。そういうことやった方が確かに、まあ、プレイとしてはね、ベストのプレイが、お届けできるわけですけども、それ実況プレイではないですよね。後付け実況は後付け実況はね、所詮はね。さあ、まあショットガンを取ってね、珍しいですよね。あんまショットガンを使わないんですけれども、お、まあ一応2点は取ってるんですね。でも相手 A の方行ってるんで、これはどうなるかな。 A 落ちないね。まあでこれで3本取り44点差ですね。なかなか B に敵が来てますね。いいですね。で、オビタルが繋がってるってわけですよ。来ましたね、オビタルが繋げればね、あとはもう慎重に立ち回るだけ。ちょっとね、ショットガン使いたかったんでしょうね。たまに局所局所ショットガンがチラッとね、まあ、でも何回言ってスカーの方が安定しますからね。こういう時ってこう、あー、危ない危ない危ない、ずれてるんですよね、シアターって。こういうのもあんま好きじゃないんですよ。ほら、スウォームが出たーっていうね。高キルストで3本旗を抑えるという、この前半と後半の違いですよね。なかなか本当にね、高キルストはこういうことできるんでね、いいですよね。こういう風なスウォームがこう待ってる中で敵はこうね、A、B、C の旗に行くかどうかって言ったら行きませんからね。スウォームが激しすぎて、みんな普通はじゃあ室内に隠れようって思いますからね。でもってここの室内っていうのはまあ限られてますから、なかなかね簡単に隠れられるあれではないんですよ。でも最近ですね、まあ、ビオ2もあれなんですけどね、アドバンスオーウェアもね、僕ねアドバンスオーウェア君とね割と仲直りしてるんですよね。彼と、いや彼もなんかねアドバンスオーウェア君になんだろうね、調教されて、なんだツンデレキャラってやつですか。もう回線でツンツンしてくるわけですよ。だから回線良かったらなんか面白いじゃんこれみたいなね、そんなことを思えるような感じになってきたんですよね最近。回線良かったらこれ結構いいんじゃないみたいなね。でもね結局回線3ピンになると発狂するんですけどね。それとあとインサニティですね。インサニティっていうまあ強い武器があってですね、その強い武器がこう敵にあったら、うわインサニティじゃん落ちてるみたいなね、ああいうの楽しかったりしますからね。まあ欲しいんですけどなかなか手に入んないんですよねインサニティ本当にね。まあでもそういうことやっててかね、なんかスティックの感度がねちょっと違ったりとか、あともう僕のね PS3 コンがもう死にかけてるんですよね。左がもう真上からね押し込んでもね、あのボタン押せるか押せないか、なんか角度つけないと押せなくなってるんですよ。もうボタンカチッてするねあれがないっていうね。本当にボタンをね押す感覚がなくなってきてるんで、そろそろもうね買い替えることはないんですけどね、まあ、ストックがいくらでもあるんで、ストックのコントローラーにちょっと模様替えじゃないけどね、変えようかな、変え時かななんてね思ったりするんですけど、でもコントローラーって変えるとスティックの柔らかさとかが違って違和感ありますよね。まあそんなこと PS4 のコントローラーで言ってたら全然違くてもう話にならないんですけどね。意外とね、でも PS4 の方が感度高くプレイやってるみたいなんですよね。さっきやったらなんか3のスティックちょっと感度遅いなって感じたんですけどね、なかなかね高感度でやってるみたいですよ。16だったかな、16がこれのどれに相当するか忘れたけど、まあ
こっちよりかは高いみたいですよね。でもあそこはね、うん、横ブーストとかについていけなかったらね、死ぬ世界なんでね。僕はあの HBRS3 のアベレージジョーっていうね、モデルがね、あの好きなんで使ってますけど、まあ、皆さんももし AW やってたらね、チーリス面白いですよ。何回も言うけどね、これ。チーリス面白いですよ、ね。僕好きになっちゃいましたね。まあ元からチデスミンですからね、僕こうやってドミネバッグ上げてますけど、根っこはチデスですからね。やっぱりチデスが好きなんでしょうね、その相手を倒すっていうその立ち回りやらなんやり。まあそういうわけであって、今回は昨日の動画のあれですね、誤解を解くために後付け実況やってまいりました。成績はこんな感じで、はい、ですね、昨日の動画の内容っていうのはどちらにも非があって、そうですね、どちらも悪かったということなので削除させていただきました。皆さんもね、今後そういうことで争うことのないようにお願いします。というわけで、次回もかかってこーい。